にゃんちゃんが ET になります。あ、かわいいね。ET なんて言うんかね。家に帰る。うちに帰る？もうちょっとレッスンがあるから ET 待ってね。いいかな。ET、おうち、電話。電話？ET 電話できるの？あそこ電話ある。急に現実になる。おばあちゃん。いいね。